みんなと少しだけ違う。ただそれだけのことだったけど、私はいつも不安だった。誰かに変な子って思われたら、嫌われたらどうしよう。いつもそんな風に怯えていた。だから本当の自分を隠すようになった。そしたらすごく楽になれた。あの日からずっと私は嘘の私のまま、自分を偽っている人の歌が誰かの心に届くわけがない。本当は分かっているのでしょう。あなたは私だもん。自分を見せることが、だって嫌われたくない。そうでしょ。私歌いたいの。みんなの心に届く歌を。そのためには自分をさらけ出さなきゃ。受け入れて。